안녕하세요. 今日のテーマは、韓国語の認証代名詞。저, 나, 너, 당신. 韓国語では、丁寧さ、距離感、親しさによって、使う代名詞が大きく変わります。丁寧な一人称は、저, カジュアルで親しい間柄では、나, を使います。二人称の、 너, はタメ口で親しい表現ですが、響きが強くなることもあるため、場面のニュアンスに合わせて使うことが大切です。そして、당신 は日本語のあなたと違い、韓国語では強く、冷たく聞こえることが多く、日常会話ではほとんど使いません。ドラマでの使用は感情表現を強める特別な演出です。それぞれの形の違いや、主語、目的語、所有の変化も一緒に確認しながら、自然に使える韓国語を身につけていきましょう。파이팅. 私、一人称丁寧。저는, 제가, 저를, 저에게, 제, 俺、僕、私、一人称タメ口。나는, 내가, 나오, 나에게, 네, 君、お前、二人称タメ口。너는, 네가, 너를, 너에게, 네, あなた、二人称丁寧。당신은, 당신과, 당신을, 당신에게, 당신의 二人称タメ口の、君が、を意味するハングルの表記はネガですが、発音はニガになります。表記と発音が違うので、聞き間違い、発音に気をつけましょう。당신 は注意が必要です。日本語のあなたに近い言葉ですが、韓国語では強め、冷たく響くことがあります。夫婦喧嘩や怒り、距離のある言い方として、使われることもあります。丁寧で柔らかい会話では、名前や役職、呼び名で呼ぶのが自然です。親しい間柄での、당신 の使用は、ほぼ避けられます。ドラマでは感情表現の効果として、演出されています。学習では意味として知れば十分。日常会話での多用には注意しましょう。私、行きます。저가요. 私、わかりました。저 알겠어요. 私、待ちますね。저 기다릴게요. 私は日本人です。저는 일본 사람이에요. 私はコーヒーが好きです。저는 커피를 좋아해요. 私は旅行が好きです。저는 여행을 좋아해요. 私がやります。제가 할게요. 私が作りました。제가 만들었어요. 私がお願い申し上げます。제가 부탁드릴게요. 私を信じてください。 저를 믿어주세요. 私を助けてください。 저를 도와주세요. 私についてきてください。 저를 따라오세요. 私に言ってください。 저에게 말해주세요. 私に送ってください。 저에게 보내주세요. 私に教えてください。 저에게 알려주세요. 私の友達です。 제 친구예요. 私のものです。 제 물건이에요.
私の考えです。제 생각이에요. 俺、わかるよ。나 알아. 俺は大丈夫。나 괜찮아. 俺忙しい。나 바빠. 俺は日本人だよ。 나는 일본 사람이야. 俺は猫が好き。 나는 고양이 좋아해. 俺はこれやるよ。 나는 이거 할게. 俺がやるよ。 내가 할게. 俺が言ったよ。 내가 말했어. 俺が先に行くよ。 내가 먼저 갈게. 俺を信じて。 나를 믿어줘. 俺を助けて。 나를 도와줘. 俺を思って。 나를 생각해줘. 俺に言って。 나에게 말해줘. 俺にちょうだい。 나에게 줘. 俺に送って。 나에게 보내줘. 俺の友達だよ。 내 친구야. 俺の家だよ。 내 집이야. 俺の考えだよ。 내 생각이야. 君、何してるの？ 너 뭐해? 君、かわいいよ。 너 예뻐. 君、疲れた？ 너 피곤해? 君、学生？ 너는 학생이야? 君は何が好き？ 너는 뭐 좋아해? 君はどこに住んでるの？ 너는 어디 살아? 君が正しいよ。 네가 맞아. 君がやったの？ 네가 했어? 君が先にして。 네가 먼저 해. 君が好き。 너를 좋아해. 君を探してたよ。 너를 찾았어. 君を信じてる。 너를 믿어. 君に言ってあげる。 너에게 말해줄게. 君に見せてあげる。 너에게 보여줄게. 君のところに行くね。 너에게 갈게. 君のせいだよ。 내 잘못이야. 君の車？ 내 차야? 君の考えはどう？ 내 생각은 어때? 끝. 또 만나요. 안녕.